し、これなんか。で、奥側に行ってくれたら食べる。オッケー。はい。ピンクね。いいね。Dryer gets.
Right side, right side. Stop on getting this machine. Okay. No. Okay, at only one time. Hey. Getting ball. No. No. Okay, one more time. You Radio get. つけたし、そんなものだけ攻め取れるのがね、ドライヤー。あ、そうなんだ。前にあ、姉ちゃんにあげるか。どっちかに寄せて手前か奥じゃないか分からない。ああ、でもな。手前に寄ってくれたから、次は左めっちゃ寄せて、うん。奥側でいい。オッケー。奥狙い。奥の箱を3分の1ぐらいの場所にやる。そうするとどうなるんだ。全然イメージつかん。前に寄ってくる。
か奥の滑り台の場合より奥であれね見せたかなたらいいけどなこれでこれ入ったらいいよはい入ってくるああなるほどね了解しでマックス寄せみたいなこれ多分コースしてたらもうずっと上手い人に取られる形次まためっちゃ良さで、マックスまででいいのも右の横移動がマックス寄せで、左にマックス寄せこれいいで右奥の角あるやん、一番右の角、あの角よりも絶対奥なんやけど奥行き過ぎたあんまイメージからちょっと奥の方がいいただあの角よりも手前に来た瞬間に全てが終わるちょっと行き過ぎって感じ事故りはしいけどちょっと行き過ぎてるやんこれああもう落ちるねでもう角をさ角より手前に来るリスクがほぼないやん今やったらもう一回また右思いっきりマックスで寄せてパーンってなるんだねあの手前の滑り止めやったやんか、あのバーよりもギリ奥ぐらいギリ奥かギリ奥ぐらいすごいあいつすごい本当にこれやとあ手前のバー事故るかもしれない嘘でしょなんもなんもなんもこれ大丈夫大丈夫あこれもう落ちるじゃんこれ大丈夫落ちるじゃんこれあと1回じゃないあ、もういけるよ。もうこれまた右寄せしてマックス。最後にしよう。で、こう斜面あるやん。この斜面の左アームが箱の奥側の斜面の頂点ぐらいからスーッと奥に落ちていく。ああちょっと奥くらいかでも行き過ぎると意味ない。ほんまに。難しいねそれで。よしこんなもんかで、奥側に行ってくれたら取れる。あ、オッケー。はい。臨界。いいね。ドライヤーゲッツメタリックドライヤー